私ね、食べ物を食べるときに、毎回やってることがあって、胃袋に毎回聞くの。胃袋に聞くのよ。おい、かがももの胃袋、胃袋。はい、なんでしょう、ご主人様。今何が食べたい？ピザが食べたいです。わかった。ピザだけで足りるの？ドリアも食べたいです。わかった。それで足りるんだな。ハンバーグも食べたいです。わかったわかった。買ってやろう。他に食べたいものはあるかい？トマトが気になります。わかったわかった。健康志向でよろしい。他には？食後にコーヒーゼリーが食べたいです。みたいなさ、会話を